今日の私のハッピーポイントをお話しさせていただきます。今日桃組さんでは大好きな家族の絵を描いてきました。私のお母さんは髪の毛茶色なんだって言って髪の毛を茶色で描いたりとか、あと僕のパパはメガネかけてるんだって言ってメガネを描いたり、あとおひげを描いてるお友達もいて、すごい特徴を捉えていてとっても上手に描けていて、あ、すごいなって思いました。そして今日はとっても天気が良かったので先週作った鯉のぼりを持ってお外で遊んでいきました。みんなで走って鯉を泳がしたりとか、あと棒の一番上に風車がついてるんですけど、その風が吹いた時に風車が回って見て見て回ってるって言って見せてくれたりとかしてくれて、とっても楽しそうに遊んでる姿が見れて私もとっても嬉しくなりました。これが今日の私のハッピーポイントです。ありがとうございました。